さあ始まりました。電子レンジの清掃です。エントリーナンバー1番、名古屋のクレーマー系インフルエンサーリホさんの登場です。さあスプレーを手に取ってタオルに吹きつけて全体を拭いています。一体これは何の洗剤なんでしょうか。おっと、手元の資料によるとこれはアルカリ電解水とのこと。アルカリ電解水をタオルに吹きつけて裏も全体的に拭いていきます。電子レンジの清掃にアルカリ電解水を使用する主な理由は、油汚れや皮脂汚れ、食品や調味料に含まれる酸性の汚れを効果的に落とすことができるからです。さあここで歯ブラシが登場しました。歯ブラシでタオルでは届かない細かい溝の汚れを落としていきます。そしてエアーダスターガンでホコリを飛ばしていきます。ここからは改めてアルカリ電解水をタオルに吹きつけ、扉の内側とダイヤルの部分をきれいにしていきます。ここまでできたら内部の汚れをよく拭き取り、落としきれていない汚れがないかよく確認し、本体の仕上げをしていきます。さあ上の面から、そして正面、そして左、後ろ、右と来て、ここで一回抱きしめます。おっと、ここで向きを変えてまた吹きつけ、コードの根元を拭いています。コードの根元からコードの先端までの間を拭いていき、そして細かい後ろの部分をしっかりと丁寧に拭いていきます。そしてコードを束ねてぐるぐる巻いています。かなりぐるぐる巻いて、できた穴の中にコードを入れてきれいにまとめています。そしてアース線も同じくきれいにしっかりとまとめ、その後はガラス皿を拭いていき、その下に来る回転ローラーもしっかり拭いていきます。そして中にセッティングしてしっかりと整えたら完成です。